勝に向けて一言お願いします。そうですね、もうここについて前に誰もいないっていうこの景色が僕にとってもすごい久しぶりですし、チームにとっても初めてのことなんで、とにかくこの時間も今も楽しみながら、レースも頑張りたいなと思います。フリーを終えて手応え的にはもうバンバンいけそう？手応えはちょっとないです。厳しいなと感じてます。ただ厳しい中でも、このフリーを終えて、いろいろやってきた部分あるので、それが実れば前に行けると思いますし、まず何よりこう序盤で前に出るっていうのも一つ大事なのかなと思ってるので、そこにこうフォーカスして頑張りますね。わかりました、期待します。ありがとうございます。以上です。予選のその順位見てもちょっと勢力図が少しガラッと変わった雰囲気も感じたので、ここで優勝できれば、後半戦に向けてかなり流れを作れると思うので、逆に言うと優勝しないと、チャンスがどんどんなくなっていっちゃう状況では僕は今いる立場だと思うので、2020年ここ以来の、優勝を目指して頑張りたいと思います。ブラックアウト今スタートしていきます。さあ福住、岩佐、大湯もいい、大湯もいい、岩佐が遅れた、岩佐が遅れた、岩佐が遅れました。福住がまず先頭1コーナーちょっと遅れる、大湯、そして牧野も来ました。さあ坪井が野尻の左に出る、ここでサイドバイサイドから前に出ます。ただ1コーナー野尻ももう一度後ろから狙いに行きますが、ここで坪井が一つポジションアップ。3番手牧野の後ろから坪井がひたひたと近寄ってきます。あ、来てますね。さあ後ろついた、インを抑えに行きます牧野。坪井はアウトに振ってここで前に出た。タイヤを変えた大湯でしたけれども、先に変えました野尻、そしてただ大湯がもう一度行くか、今度はダンロップの侵入、ブレーキがきついでしょう。2台サイドバイサイドですが、ちょっと待ってくださいね。さあダンロップ外から大湯が行きますが、行くんだ、強いわ。ここで前に出ました、取り返した大湯俊樹。これが大湯ですか。さあトップ福住入ってきた。さあ行けよ KCMG。 あ、ここなんかやってるか。左のフロントちょっと遅れている、左のフロントちょっと遅れている、左のフロント遅れた、ちょっと時間かかっている、納得が閉まらないか。うわー、これは大きなタイムロスになってしまった。何秒、あ、さあ大湯が野尻の後ろ一気について横並んだ。さあ大湯俊樹1コーナーアウトからオーバーテイクだ。栗本がさあ笹原のイン側を狙いつつ外に振った左側、アウトから行けるかどうか。笹原右京もただここはしっかりとラインをブロックしていきます。クロスラインで、それでその中で栗本がここで前に出ました。さあ坪井のタイヤ交換スタートしていきます。右のリアがちょっとかかったが、それでも6秒6、あっという間に野尻の後ろから右に出る、並んで坪井は OTS も使いながら。さあただ野尻もストレートの伸びは負けていない。インサイド坪井翔、さあ平響、スーパーフォーミュラ2レース目、平響が山本直樹をパスしていきまして入賞圏内に入ってきた。サイドバイサイドですが、ここはさあ大湯が粘れるか粘れるか、ここは我慢した我慢した我慢した。今ね坪井選手アウトからかぶせなかったでしょ。さあしかし2コーナーからコカ・コーラコーナー、今度は坪井翔がオーバーテイクだ。さあ福住が牧野の外から行く、牧野の外から行く福住、ここで前に出ました福住でナイスオーバーテイク。トヨタのエースとして第4戦この富士を制しました。すごいな今回、これすごいスピードウェイですね、もう完全にね、おめでとうございます。そして2位には大湯、3位には野尻粘りました。ご夫婦で同じ日に優勝をされる、日本のモータースポーツ界始まって以来の快挙だと思いますが、いかがでしょう。まあ密かに狙ってはいたんですけど、彼女が僕のレースの前に2レースあったので、そこでまさかというか、まあ願ってましたけど2連勝してくれたので、やばいぞこれはみたいな。よく頑張った。ありがとうございます。
いい夫婦だ。いや本当にめちゃくちゃその初優勝もそうですし、2レース目 の, あのバトルで勝ち抜いたところ、あれはもうめちゃくちゃかっこよくて、勝負強さっていうのをもうすごい 見たので、もう4番手から絶対に抜いてやるって気持ちで、もう今日は狙ってしかいなかったし、もうそろそろ勝たないと自分自身の立場やばいなと思ってたので、まあ、本当にまあ移籍して4戦目になりますけど、中盤戦でこれ勝てて、本当にあのトムスのみんながめちゃくちゃいい車用意してくれて、最高な作戦も取ってくれたので、もうこれ以上言うことないレース展開で優勝することができたので、4年ぶり、いやもう最高に嬉しいです。ありがとうございます。